はぁ、こんにちは、こんばんは、ハルゲです。今回は、フッティーズシャキリを使っていきたいなと思います。ゴーゴーになったシャキリになりますね。まあ、非常に、楽しみでございます。まあ、一応まあ、スキルはもともと5で、逆足の方がね、4から5になったという選手ではあるんですけれども、非常に楽しみに、なってます。まあ低身長で非常にドリブルが軽い、そんな選手になりましてですね、パスも上手くて、スピードも上がったと。でそしてシュートも、まあ、決定力はないんですけれども、やっぱりシュート力っていうのは高いという風な選手になりますね。まあドリブルの数値はね、ほぼほぼ99で、特に冷静さ、が完走してるのが非常に素晴らしいなと思います。あとは保険でフィジカル90あるっていうのも実際どうなのかというふうなところですね。で今回ケミストリースタイルハンターを、つけて使っていきたいなと思います。まあボディタイプも固有のシャキリという名前のボディタイプなんで、めちゃくちゃ楽しみになります。でそれでは試合に行きましょう。はい、当たりましたんで試合に行きたいと思います。シャキリはね、俺めっちゃ結構強いんちゃうかなって思うんですけどね。まあフィジカルがどうかですよね。フィジカルにかかってると思うね。でもね、ほんとこうメッシみたいな感じで使えると思うのよ。で今回4321の RF 任せたいと思います。まあ一応シャキリを使う前はめっちゃ軽いエトーを使っていたんで、まあエトーに勝てるのかというところも楽しみです。マジででも本当に55のメッシみたいな感じで使えんちゃう。マジでマジでそっちちゃうよ。55のメッシちゃうんこれ。まあ同じ左利きでね、低身長っていう部分でいくと味方をこかしてしまっています。さあシャキリです。マジでいいぞ。あ、これいいぞ。あとは逆足のところ。逆足。うおっ。これがシャキリだ。もう、いや、このワンプレーでさ、正直もう最強ちゃう？頭、決定力か。決定力のところも見せれました。今ね。逆足のところも見せれた。ちゃんと逆足5です、彼は。もう、で、スピード。もう最強。もう、前半10分で最強だということ分かりました。マジやっぱ5-5でかいね。ほんまにでかい。あっこでもちゃんと右足で打てるもん。と、ちょっとこう、速さ？なんか数値以上の速さを感じる気もせんでもないというか。マジで頼む。あの、いいよ。走ってるよ。あ、シャキリ。シャキリにとりあえず当てろ。シャキリに当てたら何かが起こるぞ。さあ行こう。いや、マジでいい。クロスもうまいと。え、マジで、あれ結構強い。でも一応プレミアムなんでね、特にこう値段気にせずというか決められてます。特にまあ値段じゃない、ケミか、ケミ全く気にせず使えるんで、マジで強いよ。関係ないから、シャキリ自体がケミさんで使えるから、これは全然関係ない。バイクうるさいな。うちがシャキ。いやマジでなんかぐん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 入っていけるぞ。また今のところフィジカルの、フィジカルの弱さっていうのは全くない。なんかちょっと臭く抜け出していってくれてる。ほらほら、ここのフィジカルすぐ負けないよ。よし、すぐ負けないよ。そんなにすぐ負けないよ。低身長の割にはすぐ負けないよ。
まあ、リアルのシャキリほんと結構ムキムキやから、そういうのもちゃんとフィジカル面で生かされてる。で 5-5 でしょ。でシュートもドリブルもペースもパスもうまいっていう。まさかここでシャキリ来ると思わんかったけど、最強のシャキリが来てますよ。あと価格、あ、これいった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 よ。うん、あ、読まれてた。でもあれキーパー読んでへんかったらもう1点やからね。まあ4に1点。あ、怪我した。マジですよ。あとめっちゃ軽い、やっぱりドリブルめっちゃ軽いよ。オッケーオッケー、いいよいいよ。シャキリ怪我してる、だいぶ痛めてます。だいぶ痛そうにしてた今だ。ちょっと休憩させましょうか。だいぶ痛めてた今、肩壊れてたよ。大丈夫か、ちょっと休ませましょうか。もう治ったかな、そろそろ治った。肩外れたの、まだ外れてるわ。シャキリ、ちょっとごめんなさい、ちょっと一旦シャキリ休ませます。ごめんなシャキリ、ちょっとシャキリには出すな。シャキリには出すな。ちょっと一旦シャキリ休ませます、ごめんなさいね。シャキリがメインなんですけど、それでもね、やっぱりこうちょっと痛めてる選手無理させてれない。そんなごめんなさい、こればっかりは選手の体が一番だから。オッケーオッケー、選手の体が一番。あ、治ってるか。あ、治ってます。忘れた。まあいいや、これはもういいわ、これはもう別にいいです。もうやられたとて、うちのシャキリ見たってっていう、そこだけですから。でチェフとケインでしょ、もうゴリゴリやん。そんなところにこんな小柄なねシャキリがね頑張っていってる。ほら早い、めっちゃ早いのよ普通に。いや惜しい。いいよマジでね。いや軽い、めっちゃ軽い、ほんまに軽い。リアルにスキル5のメッシ、もしかしたらメッシより使いやすいっていう説もほんまにある。シャキリ大丈夫か。ちょっと下向いてたけど大丈夫やな、怪我ちょっと無理してないよね。でも何回もこっちから突破してるっていうのがねあるんで、かなりいいよ。右ウイング最強来たか、今週とか持ってるんかな。あ、持ってるな。いやマジでいいのよ。遠目からも打ってみるか。ロングシュート値めっちゃ高いしね。シュートはね、ほんと決定力がね、ちょっと低かったっていうだけなんで、他は全く。で、冷静さ99あるから、全然なんかしっかり決めれてるし。で、まあハンターでね、ちょっと決定力上げてるから。マジでいいよ。さあ、あとその値段もうめっちゃ安いから。これちょっとえぐいな。みんなシャキリになるんじゃない、マジこれみんなシャキリになる説あるよ。それぐらいの選手かも。あ、惜しい。え、マジで右ウイング、みんなシャキリっていうあるんちゃうん。
どうなんやろ、今右ウイングって誰なんやろ、誰が鉄板。パスうまタップ。いや惜しい。いいよ、シャキリ取れる。ま、足長いみたいなのはないね、その守備の時に、守備の時に足長いなで取ってくれたとかはない。細かい選手やから。あ、ゲッツェか。あ、ゲッツェもいるな。ゲッツェよりかは余裕で、まあ、余裕ではないけどゲッツェよりは強い。頑張れ。まあ、使いやすさでいくならまあ同じぐらいな感じやけど、その種類タイプ的にはね、ゲッツェも軽いしスキル5やし、まあでも5-5やからな。シャキリ逆足も5やからね。あと誰、あ、まだエトーか。そっからもうアイコンになってくる。誰、右ウイング誰。あ、リシャ、リシャアリソンとか右ウイングか。まあリシャも 5-5 か。やけどちょっとリシャは重たいかなっていう感じですね、シャキリと比べると。シャキリゲッツェと比べると。え、でもマジ右ウイング最強説なきにしもよ。まあ値段も安、値段の安さも考えると、これいける。さあ来た、シャギリ対ラーム。いや惜しい。ラポルテうざいな。ラポがちょっと立ちはだかってきよんな。オッケー。出ないよ。いや、横に出せやがった。いかんなくチェフを、チェフの強さを発揮してくんな。オッケー、オフか。オフやってファールか。マジで、でもほんまに軽さがえぐいから。まあ、メッシ使ってる人は余裕で使えるやろね。シャキリも取ってくれ、取ってくれ。うわ怖いわ、これなんかスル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 抜けていくのがもうほんまに怖い。パスもうまいよ。いけるよ、いけるよ。早いな、虫やら。ナイスシャギリ。おお、短い足で。やばいやばい。イエーイ。オッケー。短い足でグーン取ったよ。強すぎやろケイン。あ、ナイスナイス。まだ取った。なあ、強いな。ラポマジで強いわ。フラッシュバックラポ、ちょっと立ちはだかってくるな。強いなもう守備。いや、ナイスナイス。見せるよシャキリ、見せるよシャキリ、見せるよ。来た来た来た、シャギリ鬼の正面です。びっくりした、鬼の正面。
あ、ナイス。さすがアルフォン・デイビス。その上がってこい。わあ、なんか微妙な位置いるな。シャキリ。強っ強っ。今のうわ、今の飛んのか、足出るか。オッケー、いいよいいよ、素晴らしいよ。これ延長いく？あ、行きません。いや、取ってっぺれ。ちょっとシャキリ、シャキリはこれにて。あー、オッケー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 。あ、まだあるね、まだあるね。よしよしよし。シャキリがメインだから。シャキリグーン行かれた、グーンやれた今。あ、これあ、これ、あー、最後シャキリが決めたらかっこよかった。あー、ある、シャキリ、シャキリ。あー、まあ全然いいっすよ。延長もシャキリを生かしていこうと。スタミナだいぶ、あ、スタミナは、スタミナどう、スタミナでもスタミナもちょっとあったと思うよな。90か、全然いけるな。マジで強いな。決定力気になる人はいるかもしれんけど、エトーメッシと比べたら決定力はちょっと劣るかも。ちょっとシルディリア変えたいな。これをね、通るのがねすごいんですよ今作は。これね、置いていけるよ、置いていけるよ。すごいな、もうずれ方が、ずれ方すごいわ。シャキリ、あー、素晴らしい。おいおい、シャキリ、よし。怖いわ、チェフとケインがもうゴリゴリで来るから、もうゴリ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 来よるから、もうゴリゴリで怖いわ、怖い怖い。何もしてない、何にもしてへん、何にもして、相手の方からぶつかってきただけ、巻き戻して、何にもしてないから。罰も何にもしない。おーい、危ない。耐えた、今危なかったな。ちょ、どこ、シャキリ、どこ、シャキリの位置だけ教えてくれ。真ん中か、これか、これか。うお、ラポがうぜえな。相手ですか、相手か。いやでもね、なんかね、その数値以上に速さは感じる。早い、普通に早い。シャキリです。ほう、ほう、シャキリ。でもシャキリかっこいいよね、シャキリかっこいいって思う人絶対いるよね。ちょっとこう、なんかいぶし銀のテクニシャンというか、ベテランになってみたいな、ちょっとかっこいい。あとフォルムもいいもんね、フォルム、ちっちゃくてムキムキっていう。マジでね、いや、ほんまに悪ない、ここ負けないのよ、ここ負けない。あれね、フィジカルない選手とかやったらちょっと負けちゃう。だからメッシとかでもあれ、もしかしたら負けてるんかもしれん。シャキリやから頑張って耐えたみたいな。負ける時はあるよ、それは身長があんま高くないから。でもあれを耐えてくれる、低身長やのにっていう。
ところに感動です。感動を覚えてます。あれね、意外とね耐えてくれないのよ。結構マジで、なんで、なんや今の、すり抜けとんか。オッケー、ナイキ、さすがタップ、よう足運んだ、よう足運んだ。今本職や、本職じゃないと思われへんな。きたきたきた、ほほ、ああ緑出せればいいけどな。多分シャキリほんまに使いやすい、スピードも速いし。ミスったか。オッケーオッケー、いけるいける。オッケーオッケー、全然全然、ナイス、ナイス。いいよ。ふっ、うわっ、かわしてたのに。怖い怖い怖い。嘘のやめて、怖いから。シャキリ来たー、いや負けない。惜しい、惜しいよあれね。スキルいらんかったな、普通にいけたな多分。スピードでちょっと耐えてたもんな。だって誰簡単にこけない。あ、勝った。あ、120分。あ、悪ないっす。マジで。マジで悪ない。悪ないというか、ガチ強い。これちょっと、今後、右ウィング、最強格な可能性ありますね。ほんまに。結構強いけどね。エトーと変えても、まあ別になんかそのシャキリで行こうかって、ちょっと思うぐらい、うん、強いなっていう風に思いました。まあ55になって、かつ能力も今の現環境に合わせたようなね、能力になってて、うん、非常に自分は強いなと思いました。あと8万っていうバカ安い価格っていうとこ考えたら、これは絶対作るべきだという風に思うんで、まあ気になる方はね、ぜひちょっと作って、うん、使ってみてほしいなという風に思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。